始まりました、週の真ん中まんたけ TV でございます。好きもうこの2文字でもうあの収まるやろ。会えんかったからあの震えてなかった、会いたくて会いたくて大丈夫全然、うん、え、もう俺もう今全然微動だにしない。お、え、西野かなえ、もしかして、え、西野由美さんですか震えてました全然震えなかった、全然震えなかった、大丈夫、大丈夫、うん、俺めっちゃ震えよったんやけど振動数260でもうほんま会いたかったんやけん、うん、もう会いたくて会いたくて震えるよお酒飲んでじゃないかなお酒飲んで震えてたんだと思いますけれども、はいはい、いや違う、お酒飲んだら収まるのそっちです、逆です逆です早まらんでいい、あんまり触れちゃダメかなと思って、はいはい、触れちゃダメですね、次に行こうと思います、はい、今回のご質問は、はい、飛ばしの山ちゃんとは俺のことださんです。どういうこと、はい、ありがとうございますありがとうございます、はい、たけちゃん、ゆみちゃん、こんにちは、はい、私は最近スコアが良くなってゴルフ仲間から、うん、そろそろ試合出ないよと言われています、はい、私自身競技ゴルフに興味があり、実際にいろいろな試合に出ていきたいと思っているのですが、そもそも普通のプライベートゴルフと何か違いがありますか。たけちゃんは過去に試合に出てきたことがありますよね、注意点や気をつけること、そして試合ならではのエピソードなどがあれば教えてください。いいですね、なんか久々になんかあ思い出しますね、試合の時を。はい、まあ、ちょっとまずあのちょっと難点がこれ、僕も実際初め試合出るときにまあなんかやっぱいろいろ調べないかんのかなとかと思って、うんうん、でもいろいろ調べていったんですけど、いざ行ってちょっとあのいろんなことあるんですよ。僕がまあいろいろ思ったことは、まあ意外とでもこれ知らない人多いと思うんですよ。あの初めて試合行く人とかって本当どうしていいかわからない人結構多いので、うんうんうん、まずあの実際私も初めて試合出た時っていうのはもうわからないことだらけで、まあ正直いろいろ失敗したこともあります、うん、まずあの競技に出てこれね、ただこの回答って競技出てる方だったらもう当たり前のことに聞こえるかもしれないんですけど、結構初めて競技出ようっていう人は知らんことも多いんで、当たり前の話なんですけど、プレイングフォーがありません。まず要するにプレイフォーはありません。あ、打ち直しですね。要するに OB は打ち直しなんですね、うんうん、これ意外と辛いんです。あのよくあの試合とかのスコアを何も知らない人が見たら、なんか意外と試合出る人って大したことないんやなって思ったこと結構あると思うんですよ、うん、これってあのプレフォーがないからなんですよ。そっか、あのこれ意外と辛いのが OB ってあのよくプライベートで回ったら、まあ、プレフォーで回る人多いじゃないですか、うんうん、だから一発 OB したら前から打てて、もう絶対2発目の、まあ、まあセカンド OB は抜きにしても、うんうん、あのその場所からの OB はもう2回以上ないじゃないですか、うん、これ当たり前なんですけど、一発で終わると限らないんですよ、打ち直しってことは。一発打ったら今度逆側に行くとか、だから僕最高4発打ったんですよ。いやほんまに試合でこれもうプッツン来て、だからセカンドが10ダメなんですよ。もうもはやこれセカンドじゃないんですけどだから要は一応記録上4打打った次のまあ俗にセカンドって言ったらいいが、これも10ダメなんですね。だから乗せたら点をだからこれセカンドって言われること時点でもう間違いなんですけど、はい、だからそういうのもあります。あと、うんうん、これが面白いのが、自分のスコアはマーカーと言われる同伴競技者が記入する点が面白いですね。あの普通プライベートで大体自分のスコアで自分でつけるし、最近はあのタッチパネルというかあの、ねうんうん、カートナビみたいなのつけたりするんですけど、うんうん、もちろんこれは試合では絶対マーカーが、スコアカードを記入します。だからあの変な言い方ですけど、どう言ったらいいんですか、自分の打数は、一応まああのプライベートやったら自分のスコア当たり前自分でつけるんですけど、競技は他人が自分のスコアをつけてるみたいな、だからこれ意外とわけわからなくなって、もしこれねマーカーが書いた打数が少ないのに、もちろん指摘すればいいんですよ、指摘してこれあの過小申告になってますだから直せばいいんですけど、それを指摘せずに提出したりすると、要は他の人、ゆみちゃんが僕のマーカーで書いてくれて、ゆみちゃんが僕のスコアを少なく書いて提出して、僕は何も指摘せず提出したら僕は失格なんです。もうなんかこれって言わんかった方が当然悪いんですけど、マーカーの人もなんか申し訳ない気持ちになるってことなんで、これはもう基本的にはマイホールチェックすべきですね。だからやっぱり試合とかだとあんま喋ったらいかんのかなと思う人いますけど、やっぱり一応そこはチェックし合いながらいかんのかったら、最後、まあ、どうしてもその見落としたりすることある、でもそれが実際あの過小申告になったら、ゆみちゃんが僕のマーカーだと書いてくれたゆみちゃんが失格になるんじゃなくて僕が失格、うん、それもチェック不足ですから、うん、それはもちろん僕は悪いんですけど、なんか大体マーカーの人もなんか申し訳ないなって気持ちになっているので、なんかお互いのためにもそれはチェックした方がいいかなと、うん、だからまあ
あの正直ね、こんなこと言い出したら本当キリないです。いっぱいあります。だから初めての競技って本当わからないことって、うんうん、だらけなんで、うんうん、可能な限り同伴競技者に聞けば僕はいいと思うんですね、うんうん、であの僕なんかよ、シューター、プレー始まる前に、あの競技初めてですとか、競技あんま慣れてませんっていうのをもう、うんうん、あの初めにその同伴プレイヤーに伝えとけば、比較的あの優しい人とかやったら教えてくれることも多いので、うんうん、まあ、それは本当にした方がいい。だからやっぱり、ね、うん、同伴競技者と仲良くするっていうのも競技をうまく進める方法かもしれないですね。あとは、まあ、僕が、まあ、エピソードっていうのは実は2つあって、うん、もう1つは初めて出た試合の1番ホールティーが刺さらなかったんですよね。もう本当に 今はこれアル中で触れてるんですけど、あのその時はアル中じゃなかったんですよ。あの、まあ、もう本当緊張して緊張して震える、もうそのままなんですけど、うんうんうん、もう刺さらんですね。本当に緊張したらティーって刺さらん。あので初めボール合わせとかして後ろに、うんうん、あのギャラリーじゃなくて競技テントの、ね、うん、テントがあって競技が、うんうん、だからもう本当に見られてる。もちろん他の人も見よるけど、まず後ろに人をこうって見られてるっていうのと、初めての競技っていうのなんかでもう T が刺さらないんですね。で結構いますよ、これ刺さらない人、うん、だからあの本当に手が震えたら T 刺さらんのやなって。あ、そういう時はやっぱ置く T がいいですよ。競技で初めての人は置く T 進めますよ、はい、なるほど。あと、うん、もうまあある意味これはもうね、これはもう僕が競技ゴルフやめるきっかけとなったもうネタなんですけど、YouTube 初めて2年目に出た試合で、まあ、かなりいろんな人から YouTube 見てるよって声かけてくれたんですね、うんうん、で、まあ、それはもうありがとうございます、ありがとうございますって言って、まあ、よかったんですけど、みんなあの、まあ、まあ私ほらあの普段ここではすごいいい球打つじゃないですか、うん、もう僕はもう測定器用なんで、測定器用なんで、これすごい綺麗な球打つから、ね、うんうん、みんな私がどんな球打つんやって、ティーグラウンドにもうすごい数、うん、もうなんかあの僕たかが一般ゴルファーの、またあね、試合もさ大したことないのに異常なギャラリーが出て、でしかも打つ前にタケちゃん見てるよって言ってありがとうございますって言って、もうなんか普段もうだいぶ慣れてたんで、うん、あんまり緊張せんかって、さすがに緊張して、うん、パーンって打ったら右にポーン飛んでいて、うん、即 OB よ。で本当にもうあんなカス当たりしたら久々ぐらいで、まずいと思って何もなかったかのように暫定球打ちますパーンってめちゃくちゃ痛まって、でもうザッザッザッてもうすぐ歩いてたよ。で同伴の人が、八村様探さんでいいの、いや探しませんって言って、もう八村様は あれはなかったことしてますからって。なるほどね、もう、うん、あんな、うん、あれはなかったことなんですって。もちろん打数はそのあの2球目の3打目になってますよ。でも、うん、僕の中ではあれはなかったことなんですって、まあ、でも言った方がいいね、うん、できるって言った方がいいです。であの、で、はい、あのこれを境に競技ゴルフをやめるっていうそんなフィナーレだったんだ ね。いや本当に、うん、あのもう知り合いの競技の人にあの片方の要はアウトとインがあったんですよ、うんうん、僕インスタートやったんですけど、うんうんうん、アウトでは最近はテイラーのドライバーが多いなって競技で話したらしいですね、うんうん、インでは YouTube が来たぞってYouTube が来たぞって盛り上がっとったっていう、そうなんかぐらい、はい、あのちょっとなんていうかな、あの一時すごい恥ずかしい思いをした。これが競技をやめれるようになったきっかけですねそうだった、知らなかった。いやもう本当に久々に僕競技でももうさすがにもうだいぶ慣れて緊張せんかった、うん、むしろ1番ホールなんか見とけよぐらいの気持ちなんですけど、さすがにティーアップした時に見てるよってありがとうございますって言った瞬間なんかゾワゾワっとして、あんなチョロ打ったら久々よ、こっからそっち行ったので何もなかったように暫定球打ちますって、さっさと行ったもう恥ずかしかった。やっぱ緊張するよね。私もね、何回か出たことがある。あ、そう、うん、そう、そんな厳しいやつじゃないけれども、もちろんね、うんうんうん、あの初めに OB 打って、うん、逆に吹っ切れた。あ、そういう人もいますね、うんうん、あのよくプロでもいます、あのダブルパーぐらい打っても吹っ切れるっていう、ね、人もいますし、うんうん、なので、まあ、でも緊張したやろ。初めも見られてるし、ね、なんか間違ったことしたらいけないなっていう、うん、ちょっと変な優等生キャラみたいなのがのしかかってきて、ね、じゃないのな、うん、じゃないそう、だからなんかこうルールでこれやっちゃダメだっていうのをもし知らないままやったりして、他の人の迷惑にをかけちゃダメだなっていう、なんか変なそういう心も動いたりとか、ちゃんとしなきゃっていうのも出てくるので、やっぱりそのピリッとして緊張する分でもそれが楽しかったりとか、そうやね、そうだから競技ゴルフハマる人ってやっぱそれが楽しいってなるんだけど、僕は楽しくなかったですいやでもやめれてよかった、うんうん、あ、そうなんだ、やめれてよかった、苦悶式
もうやめようか。それやってよかった。やってよかった。はい、はい、知ってます。ということで、ね、初めにちょっとまだ不慣れなんです、うん、競技はちょっとデビューしたてなんですっていうのを、初めに言っておくと本当にね、上手な方ってやっぱ優しい方多いので、うん、はい、そういう方にちょっと教えてもらったりしながら、もう失敗もしながら、あ、こういう時にこういう傾向があるんだなっていうのをちょっとこう俯瞰で感じながら、ね、うん、はい、楽しんでいただければ良いかなと思います、はい、もう私が言う感じなんですけども、はい、はい、という感じで、はい、飛ばしの山ちゃんとは俺のことだ、ご参考になりましたでしょうか、はい、それではまたけ TV、 また来週、バイバイ。だからもう競技やめて今は19番ホール専門になってます増えとる増えとるそっちチャンネル登録高評価で、たけちゃん、ゆみちゃん動画にすぐにアクセス、チャンネル登録よろしくお願いします。